話題になる前に知っておきたいお店。今 SNS で注目されている中古家電や新品は高い。でも中古という選択肢なら欲しかった家電が手に届く。新品未使用も取り扱う関西の便利屋さんでは、どれも新品さながら綺麗な商品ばかり。 Google 口コミの評価も良く、お客様満足度が非常に高い。他の中古家電を見に行ってがっかりしたって人ほど見に来てください。商品情報は公式 LINE のカタログからご覧いただけます。